ナイト、パラディン、こいつがやべえんだな、こいつがやべえんだな。いや、全体的にやばすぎて、もうなんかどうにかなりそうなんだけど。ワープ使えるか。ワープ8か、そういうことね。ありがとう。何にせよこの状況大変やばいと思うよ。囲まれすぎだろ 笑うしかないみたいな感じになってるよ。威力15で魔法攻撃確定。つうかレベル高っけえんだけど。うわー、でもこのままアーチャー放置してたら私全滅するので、漏れなくこいつは倒すよ。当たるよな、それ当たるよな。剣士になれます。まあここで死ぬんだかなみたいな、その感じやめてほしい。これマジでセーブちょくちょくしないとやばいっすね。エコーズでは気をつけようぜ、エコーズでは気をつけようぜって言うけど、お前この世界線でのなんか戦闘行動を諦める気ではなかろうな。まだ終わってないぞ。グレイ逃げるんだ、お前だけでも生きてくれ。てかこいつ強いぞ、全然体力減ってないじゃん。勝てえ、すでにね、すげえやられるんだろうなってボッコボコにされるんだろうなみたいな、そんな覚悟の上で戦ってるから、もうなんかもう戦闘意欲も落ちるね。もうだってパイソン死ぬやんこれ。でも上のやつら放置するわけにもいかないやん。25 17、はい、エクス、何これ、そんないいもん持ってたの。お前もう死ぬぞ、今回で。お別れだぜ。リュート強いから守り切った方がいいんじゃないか、これ。なんて過酷な戦いをやっているんだ、俺は。そこ外しちゃダメだし、追撃受けてるしな。どうすればいいんだろうなもうどうすればいいんだよ、もう。くそ、当たらねえ、もうダメだ、終わった、この軍終わった、壊滅した。アルム軍は戦わなきゃって言ったけど普通に勝てませんでした。エンドだよこれ。そもそもここ切り抜けられんのか。セーブしてないんすよ、効果不効果。やったな、やり直せるかもしれないぞみんな生き返るぞ。どっちか弱ってるか、弱ってる、食らってる。31、あ、グレイ弱ってるわ、グレイ回復しとこう。ひでえなこれ、怖い怖い怖い。まずいきなり、あー、お前らもこっちに動いてきたりするんすねからの即行動だったからな。すごい勢いで人が死ぬよ。来てくれてありがとうロビン君。でもまだもう一人来るんだよ、あと二人も来るぞ。さすがに避けきれねえぞ。強すぎる、普通のナイトに負けんだもんよこれ。無理だ。お？お？ロビン君？でもまだ来るんだよロビン君。ロビン君、俺はお前を信じてるぜ。そんなこと言われたってこれこれもうきついよきついよ、もうどうすんのこれ。絶望的な状況と言って間違いないよこれ。私の声が震えてるよ。竜とは逃げつつ戦うのが基本だから。でもちょっと攻めるべ、攻めるべ、ここエクスカリバー、よしよし、結構入った。リュートも死ぬかもしれない、でもそんなこと言ってられる状況じゃない、出し惜しみできる状況じゃないんです、どう考えてもね。
ぐらい頼むぜ。はい、パイソン逃げるんだ。お前の弓が大切だ。よし、ありがとう。パイソンは生存したな、これ多分。できればみんな生きて帰りたいと思ってるよ。そらね、そらね、そりゃね。でも世の中そんなにうまくいかないっていう。つらみがな、つらみがあるな。ありがとう。これで1,2,3,4,5,6,7 だから入れない。リュートは助かるな、このままいけば。このままいけばな。持ち物ってさ、失われるのかな。うん、とてもつらい。このターンあんまり攻め込まない方がいいと見たよ私。まだ壁作ってとどめておかないとリュートやられるぜ。リュートを大事に、リュートを大事にしよう。11で2回攻撃、1回は耐えるんだけど、アーチャーいるからな。1,2,3,4,5,6,7 で、ここが範囲やから、ここだったらギリギリ助かるから、とりあえず逃げましょう。回復薬は大事よ。ひでえ目にあったぜ。後ろから来る。いていていて、すげえ減る、すげえ減る。壁が安定しね。いいとこ伸びて。守備、よしよし。雷の剣落ちたら本当つれえな。まだ逃げろよ、リュウト。油断するなよ。お前はいつでも死ぬぞ。パイソン当たらねえ。クリフはこいつ攻撃したいんだよ。よし、 OK。 経験値の量が多いからな。よし、なんか3章になっていきなり難易度が上がったね。意外といけるかなと思ってたけど、突然上がって私は困惑してる。なんかなんだろうね、ハム太郎と思ってたのが突然なんかライオンになって襲いかかってきたみたいな感覚なんですけど、化けすぎだろ。へけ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 言ってたくせにさ、不意打ちもいいところだよ。オッケー。はあ、結局なんか3人持ってかれたんだぜこれ。でこれグレイ動かして、ちょっとあのミラノ神殿行こう、この次で。そのミラノ神殿に行く時のマップではフォルスだけで敵倒して、でフォルスクラスチェンジさせてアーマーにしよう。そうしよう、それがいいよ。痛いよ。とりあえずグレイでこいつに攻撃するぞ。当たらない。囲め。よしよし、いい感じに言わせてくれた。
撃破したけどもけどもひどい目にあったよ。ちょっと待って、また来た、また来たに、帰る帰る帰る、もうやめろよ。どんだけ湧くんだよあいつ。すげえ追いかけてくるんですけど、帰ろう。あい、2連続で突破しないといけないのか。どうあっても戦力足りてない感半端ないですね。とりあえず、そうだ、持ち物だ。失われたね、イカズチの剣。悲しいな。アーマー倒すのめちゃめちゃ大変になったね。めっちゃ追いかけてくるんですけど、あいつ。やだ、怖い。解放軍のアジト。お邪魔しまーす。はい。で、まあ、ここは、もう別にね、あんまり苦労しないと思うので、スケルトンの攻撃を見る。10。ポルス君は7。だったら川の盾持たせて特攻すれば終わりだぜ。さて、無事たどり着いたぞ。よし。近くをスナイパーになります。技1、素早さ2、守備1。言うほど補強しねえな。まあいいわ。パラディン、素早さ1、2、それだけか。あ、まあ、みんななって、強くなって。守備5、これでっけえ、これでっけえ、これでっけえ、超でっけえ。他のメンバーまだ待ってよかったか。いや、そうでもねえよ。どんどん上げていけ。な。それがいいよ。で、そうだな。まあ、あとは、一旦戻って。一旦終わりですかね、今回は。セーブしちゃおっか。こっちでな。もう戻れねえぜ。戻れねえぜ。まあ、ポカミス中心とはいえ、一応、フリーマップあるし、大丈夫だし。フリーマップあるから。大丈夫だよ。きっと大丈夫だよ。ですね、ここまで戻ってくるまでにパラディンが2、3回湧きまして、なんとか勝利して戻ってきましたが、さて、どうせの取りでいくか。さて、お？なんか一人いる。え？もし、え？味方あれ？どういうことだ？わからないぜ。え？この砦まで攻めてきたのか、ならば見せしめに捕虜を処刑してやる。ユーブダイ、牢屋の小娘を処刑する。やめて。マチルダさん、あら、あ、強い、マチルダ強い。ダメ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 、どうやって開ければいいんだあれ。ロゼ、バロン、あれ竜の盾なくなってる、かわいそう。でも強くないですかあれ。どうやって倒すんだこれ。でもさ、逃げればいいだけっすよね、と思ったけど、これなんだこいつ。祈祷師出た、出たぞ。動けないの？動けねえ。急いで行かなきゃ。他に敵はいないよな。じゃあとりあえず魔法使いとかをどんどん、つうか魔法、お前壁になるやつ遠すぎー。ちょっとそれはまずいよ、それはまずいよ。順番が最悪すぎる。これいるやつが、いるやつに限って全部後ろにいる。来たよ。お前たちがまさかこれほどできるとはな。だがこの土星はそう簡単には倒せぬぞ。まあ本当にそう簡単に倒せないからね。豪華な鎧だこと。全部こっち来るな。これいいんですけどね。これで捕虜は無事じゃない？もうほぼよしよしよし。あの扉開けれないでしょ。私も開けれないけど、あの扉どうやって開けるんだ。マチルダさんは多分大丈夫そう。うん、むしろこっちの方がピンチだからね。助けてほしいぐらいだよ。じゃあアルムとか下がってちょっと交代制でいこうか。どっちにしろダメージは入れられないっぽいからね。ちょっと下がってよいしょ、これでいいな。よし、配置に告げ。ロゼをぶっ潰すぞ。で、アーマー来て、アーマー来て。ほんと、あなたが今一番助かるのよ、来てくれたら。入れ替わる必要なさそうだからさ。くっそ、足が遅い。
気をつけてね。ロゼ逃がしたら厄介だなこれと思いましたが、とりあえずアーチャー消さないとね。よしよしよし、こっち来るか。祈祷師は回復床に乗ってるか。あれ乗ってなかったら止まらないですかね、途中で生産が。 OK、 マチルダさんは当分いける。でも結構体力減ってるね、あれ見ると。あんまり余裕はぶっかましてられないぞ。エクスカリバーぶっ放すかも。放せ放せ、おら、いい火力出んじゃん。わしはそう簡単には倒せるぞとか言ってたけど、意外とあっさり倒せたりしてな。そんな予感してきたよ。じゃあ次はシルク、リザイア。追撃は出ないか。まあでも十分削ったよ。次交代よ。死ぬからなこのまま行くと。持ち物交換で塞ぐだけでいい。で鋼の弓で奥にいるアーチャー狙うか。いいね、オッケーオッケー。これでもうあとは目の前にいるそのバロンを倒すだけだな。あえてこっちから仕掛けない。もしかしたら攻めてくれるかもしれないし、こっちもまだ壁の状態が完璧ではない。このまま終了。臆病だね。お、有能な壁がいっぱい来ちゃったね。あいつら有能だな。さてさて、できればもうここで仕留めてしまった方が楽じゃないかなーって私は思ってるんですがね。じゃあとりあえずあいつを邪魔だからどかすか。どかすことができるほどの火力には恵まれていないな。こいつを倒して体力あと残りいくつや。それ次第だな。13か、無理だな。これ欲張ると怖いわ。結構ね、魔法のなんて言うんですかね、消費体力大きいんですよこれ。まあここは普通にファイヤーで削って、ありがとう。前出ていくだけでいいんじゃないですかね。うん、リザイアぶっ放しますか。当たればよし。やるじゃん。オッケー。体力回復、これでもう一回杖使えるし、シルクの体力も確保と。アルム君がちょっと今できることないね。マチルダさん、もうちょっと粘ってな。あいつ多分すぐね、手のひら返してどうせ襲いかかってくるから、多分もう次のターンには来ると思いますから、まあ準備を。魔法のね、回復してよかったかな。よかったな、まあいいわ。来るぞ。来ない。呼んじゃったか。でも一体だけ。ロゼ来そうだけど、もっとおびき寄せてから叩くか。まあ次はアーマーいますからね、だいぶ安全に受けられるよ。おい、さあ攻めていくぞ。マチルダさんの体力も危ないかもしれない。エクスカリバー、やれ。オッケー、ナイス。よっしゃ、終わった。くっ、マイ戦名。ルドルフの小せがりにソフィアを売るつもりか、あの裏切り者め。ありがとう。よしよし、賢者とかないのかな。まだ慣れないみたいだね。定番だと思うんですけど、まあとりあえずちょっと、ま、あのマチルダさんの体力やばいから急いで追いかけるべ。うわー、ホルスもいいけどクリフとかも育てていかないと。
構やるな、こいつ。経験値とかしょっぱいくせに。ちょっと待ってよ。急がないといけないんだけども。ウィザイア。アーマーいるからね、まだ。邪魔で進めね。もうちょっとだけ待ってな。よしよしよし。気筒子で結構厄介なんですよね、あれ。怖いから気をつけましょう。あいつにボーイ持ってかれたからな。よいしょ、まあ、パイソン遠くから。オッケーオッケーオッケー。でさらなる一撃をシルクでちょっとレベル上げたいからね。行こう。さすがに2回目は当たるでしょう。よしよしよし、壁出していこう。届くか。届くな、これは魅力的だ。15。ほう、倒せる、ぴったりだ。なんかアーマーが痛いんだよな。16。あーダメだな、突っ込んだらやられるな。厄介っすね。ならばこっちに一旦逃げて釣ろうか。みんな前進よ。一本道登っていくところはちょっとスリルあるな。まあさすがに動く。よしよし、こんにちは。しかしまあアーマーもこっちもこっちの方が強いでしょ。もうさすがにアーマー同士なら負けない、当然ですけど。グレイがちょっと無理だ、一旦引くぞ。でリュートがすごい頼れるの。エクスキャリバー、おいやおいや、強い。でこいつはちょっと前に出ても大丈夫だから強気にいくぞ。よーし、強い強い強い。ツーパンツーパン。お、扉開けれる。よっしゃ、これでアルムで話しかけたら動かせるようになるかな。中からも攻撃できるようになったぞ、左からね。これは嬉しいぞ。ファイヤーファイヤー。さあ本命はこっちだよ。こいつを倒さないと終わらねえんだよ。オッケー、 25。 すげえ守備。よし、めっちゃくれんなあいつ経験値。やった、終わった。72の経験値、ありがとう。力最大 HP、 よく伸びるねそこ。あ、帰った、バイバイ。敵いないよ。話しかけて終わりってことかな。こんにちは。会話して終わりか。え？話しかけてくれるよね。あれ？状況。え、どうやったら終わるのこれ？あ、ああ、ああ。あ？
いたの？いたの？びっくりしたよ。ちょっと待て。マチルダ、先走るな。お前行ったらやられるかもしんねえぞ。ちょっと待って。ちょっと待って。ここは、もうとりあえず、突撃。全軍突撃。なんで終わらないのって一応思ったけど。ワープ、ちょっと、初使用。ここにね、ちょうどいい、ポジションがあるじゃないですか。こんにちは。どっから失礼するぜ。オッケー。なんだ、大したことないぞ。よしよし。お、来た。行って、なにこれ。行って、スライム遠距離攻撃のあれじゃないの？とんでもない火力飛んできたよ、今。怖い。怖い。あいつ怖い。ああ、怖い。びっくりするわ。スライムの威力は高い。覚えておこう。お、タタラが現れた。あいつを倒せばデューテちゃんが仲間になるんだよね。ロゼの砦に入ろう。お邪魔すっぜ。仲間になりませんか。はい。あ、意外と話がすんなり終わった。何かいいもんくれ。イカズチの剣。王家の剣。何これ。王家の剣は誰が。マチルダさん持てる。持てない。アルムしか持てねえ。マジか。強かったらいいんだけどね。